3月13日ゼッツダイバーシティ単独公演、会場にお越しいただいた皆様、配信ライブをご覧いただいた皆様、たくさんの愛をありがとうございました。公演は3月26日初台ドワーズさんにてゼップ公演感謝祭&佐々木成田生徒卒業&新任教師就任式、今年度最後の定期公演は超盛りだくさん、たくさんのありがとうをあなたに伝えます。一緒に楽しいライブを過ごそうね。会場で配信で